やっぱり太平洋の波は高いですね。なんか潜ってる人いますよ、あそこで。ガサガサの虎の二人がガサってますね。ナイス、取れた取れた。おー、チャガエフやるな。チャガエフ一つゲット。1匹。開始1分も経たずにチャガエフが見える。はい、見えます。すごいでしょ、うん、オスですね。これこのマークがあるじゃないですか、はい、こんもり盛り上がって見えます。え、何ガニですか。石ガニかなんかかな、うん、分かんないです。ちょっとこの紫色の手が可愛いですよね。可愛い。おお、大丈夫ですか。アップで見たくて。はい、この火鉢でカニを取ってます。これだとね、痛くないらしいですね、カニを捕まえるときに。あんな高い空を飛んでますね。え、取れた？全然おらん。あ、全然いない、はい、開始早々ちょっと調子良かったんですけど。あ、とうとう高橋さんの出番ですか。あ、泳ぐよ。泳ぐんですか。お願いしますね。あー、そうか、ですね、中も見える。見えます、見えます。ただね、波に打ちつけられて、これうわ、はい、こういう生傷が絶えないんで、ちょっと絆創膏でも貼りに行こうかな、はい、持ってきてないけど。チャガエフは場所移動ですね。こういう岩と岩の間に結構いるみたいですね。おー、着陸着陸着陸。結構隙間があって危ないですね。これね、夜はあんまりこういうとこ来ない方がいいですね。お、場所移動しとる。ガサガサのトラがやってます。結構泳ぎ早いですね。こっちから出てきたな。こっちからこう回ってこっちから出てきましたけど、なんか取れた？なんか取れないらしいです。お、合流します。2人が合流します。はい、あの潜って、はい、俺やってこれでさ、うん、メガネでやっとったら、あ、水中メガネ、はい、もうこんな、え、もうこんな太いうなぎがさ、もうこんなんだわ、おった。本当に？あ、いや、それ嘘でしょ。いや、ほんとほんと、いい気。もうなんだろうな、竜巻うなぎって、うん、この界隈にしかいないようなね、こんなんがおる。あ、うなぎって海のもんな。いや、だから、ピリピリまで行っちゃうよ。あー、そこ、あ、そっかそっか、稚魚が川、うん、川ですか、ちょっとわからんけど、広島県とか、愛媛県とか、島根県とか、日本海とか、うん、流されてきて、そっからフィリピンまで泳いでよ。なるほど。まあ泳いじゃって、フィリピン500キロ、はい、1000キロ泳いじゃって、はい、それで卵を産む深海で、ね、こっち戻ってくる。それで流されてまた戻ってくる。それのね、変化したこんなん、はい、太さが、おお、どうもあり、こんなんが逃げ泳いどって。いやー、アナゴかな、なんだろう、黒かったね、とにかく黒くて、はい、ふっつーい、どうもあり、こんなんが2匹そのテトラの穴の中入ってったよ。あ、このテトラポットの中に。そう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 、あれはやばいよ。もう一匹はこんな小さなシーバソン泳いどったね。ああ、シーバソン、10センチのシーバソンで、ここの目の前に泳いできたから、はい、手でこうやってピュッと取ろうとしたらピュッと逃げる。まあなかなか手で取れない。手では無理やね、こんなシーバスだから、はい、と、あと貝が、いろんな貝が、トコブシとか、 あと、なんかそんな感じ。あとイソギンチャク持ったよ。本当に、うん、あ、泳いだ。今回はガサガサというか、あ、来ましたよ。取れた？やったやん。やばいの取ったみたい。チャカピーが
見せて見せて、はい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 、何が取れた？痛いですよこれ。あ、テクズガニだね。ちょっと観察しよう。あれがおらん、はい、あれがおらん、ワセリガニがおらん。ちょっと観察したら逃がしてあげよう。ああ、このテクズガニがね、結構珍しいと貴重なカニで、なかなか日本でもいないですよね。すごい珍しいカニ、ほらこれ。石丸さん、こんだけ珍しいカニなかなかおらんで、コウジロザメがね、はい、来てるんだって。あ、ここに？あの、この近くで食われたらしいから、危ないよ、事件は。本当ですか？だから、いつも来るわけじゃないけど、定期的にああいう岬とかにサメが来たりして、はい、海はちょっと危ないからね。あれ、アシカかな、あの二人。危ねえ、ああいうのがアシカと間違えて食べちゃうんですよ。あー、サメが間違えるんです。そう、アシカかなって、で食べに来るから。正直僕から言うと、あの、もう危ない、あれは自殺行為、危ないですよ。だって自分がルアーになってんすよ。ルアーいつか食いますよ。なるほど、ルアーですよ、自分が。ルアーですか、人間ルアーですか。アシカという。はい、はい、なんとか。あ、はい、これが欲しかったんですよ。おー、でかい。はい、逃がしたね、ちょっとこれ、はい、これが渡りガニです。ちょっと見ようか。はい、これが取りたかったんです。うわー、でかいな、ものすごい。指やったら切断しちゃうよ。え、切断レベル、うん、血まみれ。お、危ないよ、このカニは。え、このちっちゃいカニがこのでかくなるん、これ、こう。いや、種類が違う。おー、怒っとる。めちゃめちゃ機嫌が悪い。そうそうそう。あ、危ない危ない危ない。大丈夫、切断レベルですよ。ちょっと見えないもんだって。あー、俺この間、これもっと大きい。あー、え、これよりももっと大きいのが。これ石丸さんは俺らと離島旅でいっぱい取ったやん、こういうカニ。いや、もう忘れました。本当？これ、これ買ったやつ。これ取ったやつ。そうそうそう、取ったやつ。ピンがついてるでしょ、足に。ピンが、うん、足にピンがついてるでしょ、これ。こいつ泳ぐんで、向こうの感じ違うでしょ。あー、でかないのかな、これ。これでかくなる。これ渡りガニ？これ渡りガニやね。あの、ガザミだ。ノコギリガザミ、これ。そうそうそう。どうまん、これ。どうまんっていうか、ちっちゃいやつだよ。嘘やん。そうだよ、足にピンがついてるよ。向こうの感じ違うでしょ。あ、渡りガニじゃないやん、じゃあ。一応渡りの仲間、石ガニって言うのかな。いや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 、これ逃がすけど、うん、渡りガニじゃねえよ、これノコギリガザミやん。ノコギリガザミと渡りガニって一緒じゃない？違うよ。違う、全く種類が違う。ノコギリガザミは噛む力が指切断するレベル。これも危ないよ、めっちゃ怒るから。これノコギリガザミやん。え、でも実際これでね、分かんない、指切断した人通るん。まあ、これちっちゃいから大丈夫。あ、大丈夫。ちっちゃいから血が出る。これでも結構痛いと思うよ。いや、でかくなったら、ほら、じゃあ、いや、おぉ、いや、なるほど、でかく、あ、痛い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 。これ、ノコギリガザミやん。ノコギリガザミ結構これ、衝撃だよ。衝撃映像、衝撃映像、これ渡りガニじゃない、ノコギリガザミの子供だと思う。本当にノコギリやね、この形は。これでかくなると2万円になっちゃう、3万円とか。さっきあれどうって思わず言ってたよな、穴子ごって。いやでも社会人すごいわ。この全然ね、この社会人のさ、うん、性エネルギーはすごいでしょ。そっちが、そっちがすごいと爆発力。でもね、なんか 俺もそれは思っとった。なんかパワーあるよね、うん、なんかある。動物的な性エネルギー、うん、持っとる。あ、持ってますから。要するにジャングルでも、うん、もう反り返っとるイメージ。あの、比較的やっぱり 10ぐらい若いんじゃないかな、年齢よりも。いやいや、体質、性エネルギーは、性エネルギー危なくて。本当ですか、うん、もうエネルギーで、うん、何考えとんの。なんか今日高橋さんがね、それ雑談しよった時にね、あの、僕もそう思っとったもんでしょう、うん、あのね、菊池はさ、ヤギみたいにさ、うん、もうなんか
制パワーがめちゃめちゃ弱いんだ、うん、ちょっとやったらあーってそのくせなんかしつけ袋出すんだけど、うん、持続力もない。あーそうやね、うーとか言ってうーってエネルギー弱い。僕みなぎってますかね、割合なんか、うん、ちょっとね持っとる感じがする。そうですか、うん、俺の想像っていうかオーラ強そうだなって。ちょっとね、うん、格段にあると思う俺らよりも。俺もそう思う。パワーはある。まあまあ普通ですけど、結構淡泊ですけど大丈夫ですか。いや知らんそれ想像で言ってんの知らんがいい。激しそうだなって。危ないよね、うん、まあ高橋さんもねそれなりにあると思うけど。俺はないもう。水晶があったんだ。これ水晶があって、はい、でこれこういうやるよさ。たまに水晶があってさ、はい、こんなんがさネックレスにしたら500万とかで売れちゃう。おお綺麗ね、うん、だからこういうのはめったになくて、うん、これ石ばっかだけど中にこれ水晶、はい、これだけでダイヤモンドより価値あるって言われてる。おダイヤモンド、ダイヤモンドってこんなでかったら3000万とかするよ。よね。だからこういうとこ来て探すのもいいよね。もしかしたらそういうものが混じってるかもしれないと。マンモスの骨が削れたやつだね。これはね、うん、あのマンモスの骨じゃなくてね、石英って石なんですよ。石英。だから、うん、花崗岩とかいろいろあるんだけど、この辺はそういう石英、花崗岩。はい。うん。これは安い。安いんですか。二足三番。でこっちはもう。値段がつけられない、うん、すごいよ。でこういう石、うん、これもすごく高い。青石はい、見えます。見えます。こんなのもう価値がすごいよ。石田さんこれ興味あるけど、そんなに価値あるもんだったらみんなここ探しまくるんじゃない。そらそら清水のポイントさんも知らない。あ、なるほど。そんなんバレたら人だらけよ。ああいうストーン屋さんあるでしょ町で、はい、もうそれが全部できちゃうここで。これ拾ってって加工して売れたらもう大金持ち。あ、そしたらもう加工代だけで。そうでほら水晶がまたある。こんなのこれ穴開けて首にネックスかけたら50万ぐらいするから。50万すごいですね。でもその加工代も結構いるんじゃないですか。ゆかんだかんドーン穴開けちゃってピュッて紐でやっちゃうだけ。あ、それだけですか。そうネックレスで50万円さすが簡単ですね。あのティファニーじゃないけどああいうのでもあるでしょ、はい、300万のネックレスとか。あ、ありますね。だからそれよりもっと高いのできるよこれは。あとこういう石、はい、このねオレンジのこれは2億年前に土が、はい、あの火山があった時に土が溜まったのよ、うん、これで固まったの。2億年です、ね、2億年ものすごいよこれ。じゃあここって本当のすごいポイントなんですね。すごいっていうか商売になるよ、はい、こんなの言っちゃいかん。だってじゃあこのパッタってこの石黒いのあるでしょ、はい、これ何年前にできたか分かる。でそれが2億年だからもう一つの2億5000万年前ですか。っていう今考古学者が言ってるんだけど、はい、俺が調べて10億年。10億年これ10億年前か。高橋さんの奥っていう数字が好きですね。そうだから こういうの化石みたいなもんやね。こんなのものすごく見れる三角なんですよ。どれなあ。これもね、はい、これはね花崗岩だね、はい、まあこれはちょっと安いかな。だからこういうやつ、なんか専務が言うのは全部安いです、ね、そう、はい、こういうやつ、はい、この花咲石って言うんだけど、はい、この石ね、はい、全部違うでしょ。違いますね。だからこれは要するに地球が爆発したんですよ、うん、10億年前に。その時に花崗岩が火山が噴火して、はい、その時の風化して固まったの。固まるだけで3億年かかるんだよ。あ、固まるだけでもですか。かかる。要するに地表に粉が降ってじゃん、はい、それでずっとそれが何億年もあると粉が石になっちゃうのよ。でこういう風になったって。これだけでも30億年。だからそんなまばらなんですか。30億年で期間かもしらんね、うん、え、地球自体は一体いつからあるんですかね。2000億年ぐらい前。2000億、うん、と俺は思っとる。あれ考古学者がさ色々言うんじゃん。でそ根拠がちょっと曖昧なんだよね。だから地球自体が俺は3000億年
3000億年は咲いてたっとるね。生まれる前1兆かもしらんね。でもね、その間の僕らってたった何十年ね、うん、まあよく生きても100年ぐらいじゃないですか。はいはいはい。これこの中のほんの一部なんですね。まあまあね、あそういうのはあるね。カブトムシみたいなもんだね俺ら。カブトムシと一緒。そう、ひと夏幼虫から成虫になって、はい、もうとんでもないことな子孫で。だからすぐにカブトムシも子孫を残そうとするんですか。そうです。だから人間もね、そう異性に興味が あって、はい、正常ですそれ。あ、人間も正常と。正常です。まあ法律を守ってね。うん。でもその高橋さんの言い方だったら、うん、理性がある人の方が異常だっていう感じですよね。そりゃ理性持ったらだってどうするの。いや、理性がある人の方が異常だって感じ。いや、理性はもちろん持ってない、持ってるけど、持っていけないと。あそこ見て、あの人社会さん、ちょっと一仕事終わって、うん、一息ついてますね。帰る。あ、まだ遊びかな。もちろん遊びますよ。石原さん、石原さん、ちょっとこっちちょっと石のネタが長いな。この、これ相当珍しい石。あ、これこれ、これさ、うん、要するにこれどうやってできたか分かる。なんか一緒にペンキ塗ったような感じですね。ペンキ見えるけど大爆発が起こってる地球の、はい、でこの石ができるまでに、はい、地球ができる前からあ、地球ができる前。そうだよ、まあ、大爆発したものが冷えてできたの。え、そしたら地球っていうのはどっかの宇宙の。そうだよ、宇宙の。何からできたんですか。だから化学物質ですよ。それが固まって原因不明の大爆発が起きて、はい、1個になっちゃったんです。で、それが冷えて丸い円形になっちゃった。まあ、その前からその石はあるんですか。あります、あります。科学的にはこの分子レベルでいうと100兆億年前からある。100兆億。やっぱ億はつくんですか、兆がついても。だから物は科学的にあったの、100兆億年前から。ただそれが変化してるだけ。なるほど。これが一番高い石。一番高い石。うん。こんな高い石なかなかない。なんか虎柄っぽいですね。だからこういうは高く売れる。だからこういう石見つけたら商売になる。ここだってこんなもんうまくいったら50万円60万円で売れるよ。そうですね。うん。こんな石見たことある？ないでしょ。まあ今言われたらちょっとないですけど。すごい。でもなんかね、ここ種類がね結構多いんで、うん、いろんな石がありそうですね。こんな石はないですよ。石村さん、あそこに石、ここ石あるでしょ。どこですか。そこ、その大きな岩。あ、これ岩ですか。これ30年前ぐらいに作ったんだけど、はい、この岩自体何年前からか分かる。じゃあ5000兆億年前ですか。そういうことになるね。あ、そうですか。だからものすごい歴史があるのよ。だから、はい、例えば京都の建造物とか見に行く人とか、はい、東京ドーム観光とかでさ、はい、歴史はこれを見ろっつってんの。もっと古いから、うん、金閣寺とかさ、あと最近できたもんだから、はい、まだたかだか1000年2000年でしょ、はい、じゃないからさ、この岩見とってばいいよっつって。なんかね、ここ、うん、ちょっと僕最近聞いた話なんですけど、うん、ピラミッドは宇宙人が作ったっていう。だから違います。なんか説もあるんですけど。違います。あ、それは違うんですか。違います。あれは古来人。古来人ですか。古来人、古来人がいて、はい、プライドが高くて自己顕示欲の高い、はい、そういう人がやっぱ王様やったよ。俺のために墓を作れっつって、ピラミッドの三角、ピラミッドの俺をでミイラにしてくれ、永遠の命を。でどんだけどんだけがめついんですか王様っていうね。そういうことですよ。なるほど。うん、だからもう国民自体全部自分のものぐらいの。だってやらしちゃうんだ自分のために。なるほどね。でもうミイラにしてもう蘇らせるようにしといてくれ、ミイラに言って。画面少ねえか王様って。でそれは裸の王様ってそっから来たの。あ、そっから来たんですか。そう、ピラミッドを作った。あ、でそれはもう自分たちの子分とか国民たちに命令ですよね、はい、無理やり作らせて、はい、自分のお城、ほいでもうやりたい放題。なるほど。高橋さんが目指してるものですかそれは。そうです。